はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、こちら、ムソンさんのね、ドライブレコーダーで、いやー、最近ね、煽り運転がね、多いですよね。そういった事故でね、結構証拠取りになるのがこのドライブレコーダーですよね。で、最近後ろもね、映せるこの2カメの、ドライブレコーダーが結構格安でね、売ってます。ちなみにこのね、今から紹介するこのムソンさんのね、ドライブレコーダー、もちろん後ろも映せるんですけど、今アマゾンでね、4784円ですね。いや、激安。まあ、どんなものがね、入ってるかちょっと今から見てみましょう。はい、ムソンダッシュカメラノート5ですね。1080p で、撮れるということで、開けてみましょう。オープンてってれー。取説。あ、ちゃんとね、日本語ですね。よかった。お、なんかこう、ピンが入ってましたね。お、これが本体。これが本体。おー、いいんじゃない？あ、結構軽い。これね、なんかカメラみたいな。これすごいレンズがね、これ良さそうなレンズついてますね。あ、なんかいろいろ書いてますね。最大 32GB 以上を使用してくださいと。いうことでね、これ確かね、SD カード、SD カードがついてましたね。いや、それでこの値段か。激安じゃないですか？このカードだけでもね、十分価値ありますよね。あ、ちゃんとね、クラス10って書いてますね。ここにぶっ刺すんかい。もうね、ペリペリ取っちゃいますね。ほほほ、綺麗。1080p。あ、F1.8 なんや。へぇー。で、あとね、なんやかんや、マウントするやつやら。あ、これが後ろのカメラか。後ろのカメラはそんなに良くなさそうですね。じゃあ、まぁちょっと今から取り付けてみましょう。はい、お邪魔しますと。いや、これどこにね、つけましょうかね。はい、ちょっとね、大きさ比較。これ、スマートフォンですね。スマートフォンよりも、まあちょっと一回り小さいぐらいの大きさですね。これぐらいの差があります。厚さは一緒ぐらいですね。まあ結構ね、これ170度ぐらいね、視野角があるということで、あんまり横につけない方がいいかな。真ん中ぐらいにつけてみましょう。一応こうやってね、吊り下げる感じなんで、この文字が、読める方ですね。ムソンと、文字が読める方を下にして、こんな感じでね、ぺちゃりと。これ結構ね、自由運題で角度がね、ほら、決めれます。結構自由度があります。今ね、ちょっと撮影用で、わかりやすくこの辺にやりますけども、本来はね、もっとこうセンターにね、寄せた方がいいと思います。で、これね、ちょっと配線ね、長くてね、これ取り付けるのめんどくさいんですけど、まあなんとかね、取り付けられます。こっちはね、電源ですね。で、このアダプターね、必ず皆さん、専用のね、アダプターを使ってくださいね。ちょっと微妙にね、電圧が違ったりとかね、しますので、故障の原因になります。これぶっ刺しますね。ではね、軽く設定していきます。まずね、日付を合わせていきます。今これ後ろのカメラね、取り付けてます。これ 720p ということで、まあ前のね、カメラは 1080p ということでちょっと画質は落ちるんですけど、こんな感じでね、接続してます。あ、これあれやな、そういやこの間捕まったね、煽り運転の犯人ね、ドライバーをね、襲ってきたので、こう室内にね、取り付けてもいいかもしれないですね。車のね、中の様子が撮れますよね。今ね、こんな感じで、ちょっと室内に取り付けてみました。この横のボタンでね、こんな感じで切り替えられます。前と後ろ、前、後ろで、小さく2画面と。まあ、ちょっとね、せっかくなんで本来の取り付け方してみましょう。後ろに取り付けますね。はい、こんな感じで取り付けました。ちょっとね、今横着してこのコードを出しっぱなしですけど、結構ね、これ素人さんでもね、内張りの中にね、スーッと通して、頑張ればできます。頑張ればね。で、これね、スモークガラスなんですけど、どんな感じで映ってますかね。はい、ちなみにね、フロントはこんな感じ。まあ、若干ね、やっぱ見えちゃいますよね。
はい、あ、ちゃんとね後ろも映ってます。あ、ちょっとこれ上の方が蹴られてるな。はい、今ね調整してきました。ほらバッチリ。ではねちょっとドライブの方してみましょう。はい、バックオーライバックオーライはい、ではね今日も安全運転で行ってみようと思います。無損ドライブレコーダーということでね、フロントカメラはね、視野角170度ありますね。いや広く映ってるんじゃないでしょうか。でリアのカメラはね、720ピート。今ね、夕方のね、まあ6時になりまして、ここ、国道43号線のね、今下を走っております。ちょっとね、薄暗い感じですけども、映りの方はいかがでしょうか。結構綺麗にね、映ってるんじゃないですかね。で最近ねよく煽り運転っていうのはありますよね。テレビとかで見てるとね、結構やっぱニュースになって事件になったりしてますよね。やっぱり自分がね事故しなくても周りからね巻き込まれるということが、結構ある時代になってきましたよね。本当気をつけないとダメですよね。まあ危険な車には近づかないっていうのが一番いいんですけども、やっぱりどうしてもね、やっぱりね、どうしても事故に巻き込まれるということがありますよね。そういう時にねやっぱりこのドライブレコーダーが役立つと思います。フロントだけではなくてね、後ろも映せるということでね、まあ今このもう2カメがついてないとねダメですよね。しかもねこの2カメついてて4784円ということでね、まあ激安ですよね。まあ一回ちょっとお試しでね買ってもいいんじゃないかなというぐらいの価格ですよね。で、こちらね盗難防止の、G センサーっていうのもついております。で、WDR という機能もねついてまして、昼間のね明るい時に白飛びしたりとか、夜ね運転してる時結構暗いところで街灯がね光ったりすると、本当にねカメラが白飛びしちゃうんですよね。その白い方にね反応して、画面が、映らなくなると、まあ、映りにくくなると、なるべくね、この WDR の、機能で、その辺を制御しているという機能もついてるんですね。今どうでしょう、だいぶね、薄暗くはなってきてるんですけども、そのね、光のね、だいぶ差が今出てるところは走ってないんですけども、まあその辺も制御されてるということですね。いやしかし煽り運転って怖いですよね。煽り運転も怖いんですけどね、やっぱり自分自身がね事故を起こした時に、いや本当にねどっちがこれ事故悪いんだということがねありますよね。今日もねちょっと運転しててね、視界の悪いね角から自転車がねいきなりバーッとね出てきてね、ちょっとブレーキをね、踏む時がありました。まあ、そういう時もねまあほとんど、まあ、車の方がねそれでも悪いんですけども、少しでもねまあ、100ゼロというか、まあ、91ぐらいに、まあ、証拠があればね、まあ、明らかにこれは自転車の方が悪いとかねいうのが分かれば、多少なりとも違ってくるかと思います。でこちらね、SD カードがね最初からついてるということでね、しかも32ギガでね、クラス10ということで、まあすごいね親切ですよね。買ってきてねそのまま使えるということで、後からね SD カード買ったりしなくていいんで、その辺すごいね、親切ですよね。しかもこの価格。はい、どうでしたかね。とりあえずね迷ったら一回安いの買ってね試してみてもいいと思いますね。しかもね32ギガのメモリーカード付きということでね、いやもう激安ですよね。こちらの商品は下の概要欄に貼ってますので皆さんクリックしてくださいね。 Amazon で買いますのでクリックしてくださいね。私のチャンネルが面白ければ皆さんグッドボタンお願いします。そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、というわけで後ろも映せるドライブレコーダーでした。
じゃあね、バーイシュー。